たね。来たね。もう何してんのお前は。汚な。ねえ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 、もういいよ、もういい。もういいから。ざまみろ、お前帰ったらシャワーだからな。何してんの？ああああ汚ねえワンコ。ねえ、やめて、耳の中に砂入るもういいから、もういいよ、もう。はい、お家帰るよ。どうやって帰るのこれで。